割と元気ママと足にむくみママと何とも言えないママと平気ママと平気ママときっと良くなるよママと今編み物中ママと会ったことないだろママと平気だってもういい。ディズニー XD エンディングのコーナー、ディズニー XD をご視聴の皆様、こんな遅い時間までどうもありがとうございます。いやー皆さん、ディズニー XD 今日が最終日、そして朝6時からですね、ずっとピクルスとピーナッツでやってきました。最終日の朝6時からピクルスとピーナッツですよ。いやもうちょっとらしさ失わないですね、最後まで。いや本当最高です。あ、皆様ご紹介をくれました。私ディズニー XD でナレーターを担当させていただきました、謎の XD 兄さんこと松本浩平です。まさか自分がディズニー XD に出演する日が来るとはもうちょっと思ってもいなかったので、本当夢のようです。さてこのコーナーはですね、本当に寂しいことですが、11年半続いてきたディズニー XD の放送がいよいよ残り5分となってしまいまして、ちょっとみんなで盛り上がっちゃおうというコーナーです。ということでまずはこちらの映像からどうぞ。聞こえるかい、これはメッセージ、君への未来からのメッセージ、それは遠い世界にあるんじゃなくて、この TV 中のディズニー XD、 探してるのさディズニー XD、 探し当てるさディズニー XD、 昨日までの自分を超えるため、飛び出すんだ新しい世界へ、自分を超えろ。待たせたな。それじゃあ始めようぜ。いや懐かしい。どうでしたか？今のは開局した日、2009年8月1日の一番最初に流れた映像でした。そうなんです、自分を超えろっていうキャッチコピーだったんですね、最初は。その後ですね、君を面白くするに変わって、ちょっとずつこういろんなタイプの作品が入ってくるチャンネルになりました。ということでここからちょっと昔を振り返ってみたいです。皆さんはディズニー XD のどんな番組が好きでしたか？例えばオリジナルのドラマだとアーロンストーン、懐かしい、ジーク&ルーサー、スケボーのやつですね、爆音家族、いや隣に住みたくない、クラッシュとバーンスティーン、セサミ、おっといけない、なんていうのもありました。アニメシリーズだとペンギンズフロムマダガスカル、隊長、爆笑シアターパコーン、吹き替え大好きです。そしてマーベルの大作たち、そしてスターウォーズシリーズですよ。日本の作品もありますね。ポケットモンスターダイヤモンドパール、サッカー長友佑都選手が主役の佑都くんが行く、それに団地ともですね。あとなんといってもメジャーですよ。いや自分がちっちゃい頃メジャー見てたら絶対好きになってた。ちなみに私たくさんの番組を通して視聴者の皆様には最高のエンターテインメントを提供できたのではないかと関係者一同思っております。はい、なんとここでスペシャルゲストからのメッセージをいただいたそうなんでお届けしたいと思います。一体誰でしょうか？ XD をご覧の皆様、田村陽平です。いやこれ終わってしまうの本当悲しいんですけど、皆さん最後の最後までありがとうございました。私もですね、何を隠そう XD ではいろんな役をやらせていただきまして、例えばイヤイヤのマスターよ、それから絶叫キャンプレイクボトムのショウや、そしてフィニアスとファーブのドゥーフェンシュマーツ博士ですから、最後に一言、習ってやるディズニー XD。 ただのさん、素敵な呪ってやる、ありがとうございました。なんとご自前の白衣だそうで、いやファンの皆さんもきっと喜んでいると思います。さあそんなこんなで残り1分、ついにお別れの時間が迫ってきました。ディズニー XD はこの後12時をもちまして閉局いたします。ディズニー XD という一つのテレビはなくなってしまいますが、私も含め皆様の心にはですね、一生残る思い出の作品があるのではないでしょうか。
SNS では多くの本当にありがたいコメントをいただきました。 XD 大好きだとか、 XD やめないでくれ、 XD は心の支えだという方までいましたね。いやもう私も本当に寂しくて、いやもうそういう話聞くとですね、もう涙溜まっちゃうんですけれども。もう終わりです。え、何終わっちゃいます。はい、もういやいやいや、今からいいこと言おうとして、あ、ちょ待ってください。11年半ありがとう、ディズニー XD フォーエバー。